部か。真直線からすごいですね。何ですか何ですかね。もういっぱい出てますけどね。何回も出てますけどね。もう完全に。はい、あ、小持ちか。そうです。小持ち銀河。え、ガチですか。ガチですよ。ガチで言ってたんですか今。小持ち昆布大好きなのにな。まあ、その前にもっと都昆布が好きなんですね。おそらく。酸っぱいの好きなんですよ。あ、なるほど。はい、こういうのはあの。はい、これね、天ぷらの塚田さんですね、はい、ゲストに来ていただいて、いやー井上もすっかりね、もうなんか出役キャラになってますね、うん。はい、あ、面白かったですねっていうコメントがありますね。ね、はい、さあと、それでは続いて6月4日のおアフタヌーンからまた名人登場です。それでは2本立てです。見ていきましょう。どうぞ。どうでしょうか。いやーミスチルか、全然チェックしてなかったんですけれども、スーパーアリーナ結構たくさん来てますもんね、アーティストさん。はい、ということで、いやこの時期はやっぱり長めのしっかりとしたタオル NST が必須だと思います。長めのしっかりとしたタオル NST。 これで最後のアンコールの時とか、うわうわうわうって、あ、怖いです NST。 ありがとうソライブ24の NST。いやー空白の最後とかに、あ、ちょうどナッチが来てくれましたので今日も毎日ライブありますので、毎晩夜の9時からですよね。ぜひナッチとじいちゃんの歌声を聞きながら、パソコンの前でぜひ NST を振り回していただきたいなと思います。ありがとう。はい、そして2本目です、ね、うん、皆さんからたくさんのリポートが届きました。皆さんの思いも伝わってきました。ありがとうございます。これスラッショップチャンネルで購入できるんですかね。あ、もう売り切れてるということで、ちょっとテレビで見たんですけれども、裏技があって NST この下の方を丸くするとすごい、こうやって危ないだろそれ。ぜひ皆さんもこれから割り入れたら危ない。そうですね、ちょっと横の人とかに当たらないように気をつけていただきたいなと。武器だよ武器。特にこの後、この後ミスチルのライブに行かれる方気をつけていただきたいなと思いますが、2つに折って、あ、2つに折って、あ、こっちですね、こっちをこうやって持ってこう回してもいいかもしれません。おととしのソラトモパーティーで買いました。そのいただいていました、うん、半分によってちょうどいいかもしれませんね、うん。あ、ミスター浦和ヨッシーさんとミスチルにかけて名前をちょっと変更されましたが、いや私もライブ、いやー NST ってああいう風に訳すんだ。最初はあの構成表に NST って何のことかなと思ってたんですけど、そういうことなんですね。長めのしっかりしたタオルという意味だそうです、はい、いやさすが名人ですね。今日は名人に2本やられてますからね、はい、さあ、おっと名人豊作ですね。続いても名人ですか。それでは見ていきましょう。どうぞ。枕の上に声かけてちょっとそ外では使ってないんですけれども、いやだって電車の中とかで暑いなって思ってカバーから出したタオルがアイドルのタオルだったらちょっと恥ずかしいなとかいろいろ考えちゃって家の中で使っているんですけれども明日は虫とかなんか高まるところも多くなりそうです。
雨も降りますし湿度も高くなりそうですね。ぜひ皆さん汗拭きタオルも用意してお出かけください。そしてラストのコーナーです。今日の感謝。今日も皆さんのリポートに感謝をしていきたいなと思います。ほう、音楽が可愛いですねではウェザーニュースタッチを開いていきましょう。あこっちですねちょっと音楽にうっとりしていましたこのコーナー怖いです。音楽聞くコーナーじゃないこの音楽聞きながら感謝の気持ちを考える時間とかじゃなくちょっとリポート見ていきましょうこんな感じで周辺なるほどねもうね、もう本当に心温まる場面でしたね。はい。そうだ。明日はちょっといつホーリーはあれなんですよ。ちょっと取材に出かけるってことでね。その取材もあんな感じで言ったら大変だな。楽しみですね。取材に行ったところのなんか報告がねこれから多分聞けると思いますので楽しみにしていきたいと思います。はい、結構しっかりしたところに行きますからね。はい、それでは続いてムーンのイズミンから届いております。見ていきましょう。どうぞ。傘とか、うん、結構明るいものとか、なんか最近ねビニール傘でも可愛い傘すごい売ってて、それを最近ねいろいろ探してる。今自分が欲しいもの。私も欲しいんだよね。それさ1年前にも話しただよね買いに行こうとか言ってさ話したね。買ってないじゃんあのねレインブーツ買ったの去年は。そうだよね、そうレインブーツ買ってたよね。そうなの、傘買ってないんだよ。今年はみんなで傘買おう1年越しだよ、本当だよ今びっくりしちゃった。ベレム何かやったな、この会話みたいな。この会話やったよね、1年前やったわしたね。その1年越しのね。もう1年経ったんだね。そうそう、でもその時はなっちゃいけなかったんだよね。そうだよね、行けなかったの。そう今度はね、そうね、3人で行きたい。またそういう時期になったからね。そうだね、買いに行こう。じゃあ私はもう絶対買いに行こう行こう絶対行こうはい、思い出してよかったっていただいてますね、はいということで、まあちょっとね梅雨の、はい、まあ、そういう雨グッズを用意するのもそうですし、まあ、ちょっとでも楽しい気分でね、シェアの歌を聴いたりとかしてちょっとでも楽しい気分で梅雨を乗り切っていきたいなと私も思います、はい、はい、ということいやこの雰囲気が楽しくていいですね。はい、女子会か、女子会です。はい、さあ次はウェザロー来ました、6月4日ウェザローナイトからの名場面です。どうぞ。ペンネームポンタさん。ポンタさんメールありがとう。なんか親近感湧きますね。ポンタさん、アイリちゃんこんばんにに、こんばんにに。梅雨といえば雨といえば雨宿り、雨宿りといえば恋。そう、雨から始まる恋もあります。僕は高校の時、雨の中好きな女の子と初めてバス停で喋る妄想をしましたこらそんな素敵な瞬間を作ってくれる雨、ワイギッシュさん同様雨女疑惑が浮上しているアイリちゃんですが、
雨でなんか良かった思い出ありますか？わあ、なんて甘酸っぱいエピソード届いたんだろうって思ったら、そんな妄想をすることができるのが雨の日だということですね。甘さはなかった、酸っぱいだけでしたね、うん、だいぶ酸っぱいエピソードで、なるほど。まあ、でもそういう妄想をするのは楽しいですよね、雨の日ってね。楽しい、そういう妄想が楽しい、雨の日。まあでも少なからずありますよね、雨に打たれてこうわーってなるっていうのはね。はい、これゼロ1本ですか？もう1本あるんですか？はい、あ、続きがあるみたいですよ。それでは見ていきましょう、どうぞ。漫画の世界とかでロマンスが生まれるのってやっぱ雨だったりとかしますよね。傘忘れちゃったりとかしてね、うん、っていう妄想ができるという、これ非常に非常にポジティブなご意見ですね。そっか、そうやって過ごせばいいんだ。みんなは雨の日どんな甘酸っぱいエピソードを妄想しますか？よくあるパンを加えた転校生。あ、パンを加えて朝急いで慌てて家を出たら角でぶつかるんでしょ。で、角でぶつかってちょっと何よっていう風に、なんか知らない男の子と喧嘩して、でそのまま登校して教室に行ったら、今日は転校生を紹介する。あ、さっきのあいつってやつでしょ。よし、席はじゃあウェザロイド愛理の横だ。ちょ、なんでここに来るのよ。ってやつでしょ。非常に面白い内容ですね、うん、いや、あの方が多分これからのバーチャルなお天気予報っていう世界をですね切り開いていく唯一の方なんでね。これからも頑張っていただかないといけないですね。はい。さあ、それでは、お、え、マジっすか、サンシャインホーリーから届いておりますよ。見ていきましょうか、どうぞ。いろはにはへたということですけれども、アメちゃんがポツパラ、あの舐める飴が降ってくればいいのにか、いいのになと思うんですけれども、舐めたらあっかん、舐めたらあっかん。人生舐めずに、クラウドの皆さん、これ舐めてくださいと。ちょっといつもポンパの中に飴入れてるんですけど、今日ポンパがないので皆さんにあげるものがありませんでした。ありがとうございます。あ、そうだ、あれあれ、なんか飴入ってるんだ、飴入ってるんだったよ。あ、飴あげようと思ったら、あ、ないない、飴がないって。あそこにスポンサーがつくかもしれないですね、はい、今度空白で相談してみようかな、はい。さあ、そして、続いては6月5日金曜日ですね。おお、予報フィードバックから届いている、2夜連続のものを続けて、はい、見ていきましょう。おほう、荒ぶる姉さん、どうぞ。まあ、細かいご意見はまたソラキャンバスでも、はい、あ、でも永井さんすごいじゃん、大当たりですっていう、よかった、温かい声が来てます。嬉しいね、永井さんすごいって嬉しいね。やさぐれてないよ。やさぐれてないぞ。やさぐれないでってきてます。
はい、皆さんありがとうございます。すごくくじけないさすが永井さんっていう佐藤さんからもいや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 皆さんありがとうございます。入っちゃうな。ありがとうございます。続いてということで、雨マークはつけておりませんでした。はい、では朝9時がこちらでございます。はい、皆さんの報告出ますか。あ、出していいですか、出していいですかというふうにディレクターさんから切り替えでいいですかっていうふうに出しなさいよ早く結局怒られる結局怒られちゃうじゃないですかもうはい、行きましょうね。午前9時で、はい、千葉、茨城のあたりがちょっと雲がね、はい、多いかなと。はい、はい、でも、西部の方中心にですね日差しが届いておりました。はい、あ、やっぱりブイブイ言わせてた口ですよね若い頃はね。若い頃っていうのが反応してましたけどね、うちのスタッフもねビビらせないでください、長井さんね。はい、さあそして本日は最後になりますか。はい、名場面最後になります。6月5日金曜日の3セットは最後飾るわ泉、見ていきましょう。どうぞ。シーボルト邸へ向かう途中、小さな石橋を見つけました。青空で日差しがありますが風が爽やかで暑さもしのげます。え、なんか外国みたいな橋ですね。石橋いいな、私結構橋好きなんですよ。石橋もそうだし吊り橋とかも好きなんですけどねえ、結構好きなんですよね。いいですね、暑さもしのげる石橋さんね、いい味出してますね。バシさんのことではないですよ。すごいなんかバシさんのことだったら超呼び捨てしまくってるみたいな感じになっちゃいますねはい、石橋なんかいい味出してるなみたいな、なんかちょっと大丈夫ですかね、今のとこだけ切り取ってなんか使ったりしないでくださいねちょっとあの皆さんニューヨークに送信したりしないでくださいねはい、ということはい、ということで、ちゃっかりねスタッフの方が使わせていただきましたけれども、いいですね、石橋呼ばわりする。石橋って呼ぶやつはいないですね、社内にはさあそれでは、あと1個あった、ほう、何でしょう、見ていきましょうか。どうぞ。はい、結局いろいろなんですよ、はい、うん、いろいろやるんですよ、なんか、うん、いろんな日、カエルの日ですよ。カエルの日、はい、あ、ほら、すごいいっぱい書いてあるね、いろんな日。そう、カメラに映ってませんけれども、うん、このスタジオには何の日って書かれた日付のフリップがあるんですけれども、はい、うん、だからその辺を一つずつかいつまんでいく感じですよ。あ、うん、そうですか。このカエルさ、この前カエルの合唱をしたじゃないですか、はい、でそれでネゴロさんがつけてたでしょ、はい、でその後にムーンがあって、はい、で写真撮ったりするんです、うん、オカメの写真とかで、うんうんうん、で最後ちーちゃんがつけてたの、はい、つけた途端に冷たいこの中がネゴロさんの手汗だらけだしわちょっとやめてよ、私のカエル、この子私のカエルくんなんですからね、私の相棒なんですよ。クリーニング出したら洗ってくれるんですかねこの子ひっくり返してクリーニング出したら洗ってくれるのかな。こうやってあの伝説の天気キーズっていうすぐなくなっちゃったコーナーがあるんですけど、あの時私この子と一緒にコーナーやってたんですよ。かわいそうにカエル子離れたとかに、もう天気キーズを伝説にしないでくださいよ黒い歴史なんですからあれ、そうです、ありましたね、天気キーズっていう、結構前でしたよ、結構ね、いろいろ、もう本当に
まあ、クレームが多かったんですけどね、クレームのほとんどだったんです。でキャスターからもクレームが入りました。あれ構想は良かったんですよ。構想はね、時間は夕方です。今でいうとサンセットとかになるのかな。夕方の時間に学校から帰ってきた子どもたちが見る、そういうちゃんとそのなんかキャッチーなこともあり、ちゃんとその天気を優しく詳しく教えてくれるみたいな、そういう番組にしようっていうコンセプトは良かったんですけど、あれ面白かったのにって、本当？本当に？面白かった。あれを楽しめてたのは山岸横町ぐらいですよね、だってなんかパペットで天気やったりとかしてましたし、なんか下駄投げて天気予報やってましたしなんか着替えるんですよ、なんとかのお姉さんみたいな、その、ね、教育テレビとかでやってるいろいろなパクリ。そうですね、ポンケーキーズもパクってますね、基本的に。ペンキーキーズも、ね、今の堀井名人にはできるかもしれないですね。で、そのために衣装も揃えて、キャスターも揃えて、帽子の色を変えて準備したんですよ。で、それは本当に短い期間で終わってしまって、で、あの企画で本当にいろんなクレームをもらったんですよ。あれをきっかけに見るのをやめましたっていう人とか、社長があれを見てチャンネルを変えろって言ったとか、本当にいろんな意見をいただきまして、はい、超面白い、超やばいなこの企画って思ってたんですけど、もう現場サイドからできませんと、もうできませんって言われてみたいな、そうなのみたいな感じで終了した黒歴史ですね。でも諦めてないんです。その時のスタッフはあの衣装をまだ取ってあります、捨てずに取ってあります。必ずいつかやりますみたいな。子供、深夜じゃないです深夜とか言わない、深夜じゃないです、子供が見てる、ね、時間帯でやるいつかやります、はい、さあそれでは最後に、本日ちょっとね時間が押してしまいました、最後はおやすみキャッチを見ていきたいと思います。それではどうぞ。今日はこちら、ちょっと傘詰まっちゃったんですけど、いっぱいなんかツバメの巣みたいになってますね、ヒナがいっぱいいるみたいなはい、傘です。では行きましょうか。梅雨か、もし雨降ったら傘入れてねおやすみなさい、あかんわ、あかんな、なんかこれはクオリティ高かったな、結構、最後おやすみキャッチです、なんか来れないかな、次の人ネコロさんです、はい、いろいろ準備中、おやすみキャッチ、今日は今日は現在のコーナーでやってみよう、身近な現在、最近は皆さんにリクエストをしてそれに皆さんに応じていただくっていう形で、やっております。今日はですね、これまでは結構これまでやってきたことを皆さんやってみてねっていう形でお願いしたんですけど、今日は防災頭巾、これまでやったことないテーマで、ちょっと皆さん創意工夫いただいて、
いろんな頭巾を作っていただけたら楽しいなっていうことでお願いしてます。なので今日のお休みキャッチこちらです。みんなの創意工夫が楽しみです。楽しみだな。どんなの来るかな。100通ぐらい来ちゃうんじゃないかな。読み切れないかもしれないな。いっぱい来るといいな。おやすみなさい。いっぱい来るといいね。おやすみキャッチ。はい、ということでこの時間はお休み前の一言をご紹介してお別れしたいと思います。今日は吉野さんも気にしてくれてましたけど無事に歯磨きをできる時間も取れたな。今日はどうしようかな、カブ、あ、そうですね、今日カブ味にしようっと。んよし、カブ、うん、煮物的な、ちょい煮がぐちぐちぐって、よし、カブでてるてる坊主もいつか作ってみようっと。ということで今日は星に注目してね、土星にも注目していきましたけれども、星が盛りだくさんだったな。来月7月1日木星と金星が接近するのも皆さん見逃さないでね。星、おやすみなさい。キャッチです。キャッチの意味がよく分かんなかったんだけど、はい、お休み前の一言をご紹介して皆さんとお別れしたいと思います。はい、では今日は歯磨きな、どうします、梅味にします、じゃあ梅味にしよう。でれん、シュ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 、あ、梅酒気分を味わえて歯磨き粉最高。梅酒の方なんだ、梅酒すっぺーっていただいてますね。はい、ということで、今日は、まあ、雨のあるあるもあったけど笑い飛ばす時間もあったし、シェアと一緒に話したり歌を聴いたりして梅雨がなんだか楽しめるような気がしてきたな。うん、雨も嫌なものじゃないかもしれないですね。雨は嫌いじゃないよ、だって傘を持つ君が好きだから。これはちょっと言われたいやつですね。おやすみなさい。これは言われたら嬉しいだろうね。今日はジューンブライドスラミッションからみんなの名言をいろいろ聞いてきたけど、何だったんだろうな。ネガティブな名言もいっぱい生まれたな。幸せってなんだろうな。幸せっていうのは大体自分の近くにあるんじゃないのかな。おお。おやすみなさい。おやすみに添える夜のキャッチをご紹介していくコーナーです。皆さんもぜひ一緒に使ってみてください。あ、今日のガチ点もとっても勉強になったな。エルニーニョのこともラニーニョのこともよくわかった。エルニーニョ、ラニーニョ、エルニーニョ、ラニーニョ、おやすみーニョー。おやすみだよ。おやすみに添える、おやすみキャッチ。皆さんもぜひ使ってください。あ、今日は日曜日、あ、サザエさんシンドロームで憂鬱だな、明日からやだな、お仕事行きたくないな、やだなやだな。さあではここからは愛子の人は愛子さんのアルバム夢の中のまっすぐな道を聞いておやすみなさい。最後は久々にサザエさんシンドロームを吹っ飛ばすじゃんけんでお別れしたいと思います。それではじゃんけんポン、うふふふふ。愛子さんの曲聴いてね。はい、以上で本日のおやすみキャッチ楽しんでいただけたでしょうか。おやすみキャッチはおやすみキャッチでなかなかのクオリティですね。味わい深いね、よく眠れます。はい、ありがとうございます。さあということで、本日ちょっと駆け足で
お送りしてきました。ちょっとね、永井さんが面白すぎたんで時間が押しちゃって、みんなでこの URL を見よう企画がですね、ちょっとできなかったんですよね。ただ僕はコメントで見逃さなかったんですけど、天気キーズの URL を貼ってくれた人がいたんですよ。え、福ちゃんさんですか。もう一回貼ってもらいます。もし出るなら、もし出るならそれだけでも見ませんか。あ、別の方が、お、同じですか、同じですか、いけそうですか。スタッフ、お、ニコ生には貼ってある。誰の回が出るんでしょうか。はい、いけます。じゃあ行ってみましょう。大きなお友達まで、みんなで一緒にお天気を楽しんでいく時間です。はい、行ってみよう。みんなで、みんなで一緒にお天気を楽しんでいく時間です。はい、行ってみよう。みんなで、みんなで一緒に行ってみましょう。みんなで、こんにちは、行く時間です。はい、行ってみよう。みんなで、みんなで一緒に。あ、すみません、ちょっと音が今音声が回っちゃってごめんなさい、ごめんなさい、音が回ってましたねごめんなさい、ごめんなさい、ちょっとやり直します。はいまさにカエルの歌、そうですね、今ちょっと臨床してましたお、リベンジ、それで行ってみましょう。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 お、また回ってる。お、回ってる。また回ってる。回りますね。じゃあ僕黙ってましょう。黙ってたらいける。癖になる感じって何？癖になる感じって何？呪われてるな。呪われてる、うん、黙ってても回ってる回りました。みんな天気キーズ始まるよ。小さなお友達から大きなお友達まで、みんなで一緒にお天気を楽しんでいく時間です。みんなこんにちは。こんにちは。あれ、声が小さいぞ。みんなこんにちは。こんにちは。やっぱお姉さんといえばこれだよね2回聞くやつだよねということで、皆さんよろしくお願いします。アイリお姉さんです。アイリお姉さん、お願いします。急にスタジオの声が多くなってきました。ではここでお友達を紹介したいと思います。誰かな、誰かな。ここから一緒にお届けしてくれるのはカエルさんです。こんにちは、カエルだよなんか素敵な名前とかついてないの？はじめまして、カエルと申しますあ、なんか名前とかはないみたいですよ。カエル、カエルくんと呼んでください。ねえねえ、アイリお姉さん。何カエルくん、僕見てもらいたいものがあるんだよ。何何？え？何か見てもらいたいものがあると。ちょっとネタがあるから見てもらってもいいえ、こういう子なんだこの子あ、じゃあよろしく。
一発ギャグやります。パペットマペット。あれ、あなたは、あなたはあこれは飽きまへんな。うん、確かにこれは飽きまへんな。ね、社長がチャンネル変えろっていう意味もね、分かりますね。反省しております。いやー、でもすげえコメントがいっぱい来るな。なかなかあのテンションでできる人もね、少ないでしょうね。イコ生ならいいふざけるなんて、イコ生って何なんですかね。別にうちはなんだろうな、あんまりそういうの気にしない方ではあるんですけどね。年末年始に時間帯が悪かったのかな。でも子供向けにやりたいんだよね、大人向けじゃなくて。ニコ生、子供がたくさん見てればいいんだけどね。見てないよね。どうなんだろう、いける？小学生とか未就学児が見てる、その時間帯にやりたいんだよな。どう考えてもコメント書いてる人が大きな友達やったんだよね、あの時ね。はい。夏休みやろう、いいアイデアですね。夏休み、カムバック、天気キーズ。よし、わかりました。じゃあ今夜はちょっとその企画でも考えながら決めることにしたいと思います。ちょっと考えます。はい、さあ、ということで本日も2時間ちょっとお付き合いいただきありがとうございました。最後は、日付が変わって6月8日月曜日になりましたのでね、週の初め月曜日、またみんなで頑張るためにエイエイをしていきたいと思います。ストラークで大クレームにならないようにアーリエルだ。よし、頑張ろう。さあ、それではいきますよ。エイエイオー、おやすみなさい。今日はソライブモーニングを担当しました。ありがとうございました。いや、今日は晴れてるので外に出てきましたが誰もいないです。すごくないですか、こんなに人がいないなんて。ちょっと一周しようかな。誰もいないです。これすごくないですか、ちょっとなんか追われるのって怖いですね、カメラで。あ、伸びちゃうから。気持ちいいですよ。日光浴とか好きな方は土日のね、海浜幕張来てみてはいかがでしょうか。でも怒られてしまう可能性もあると思うので注意していただけたらと思います。にしても紫外線強そうですね。今日はお出かけした方は日焼けは大丈夫でしたか。ただ明日になると曇りのエリアも増えていくということでしたので洗濯などもできたんじゃないかな。今日私帰ったらこの青空の下洗濯しようと考えてます。いいですね、風も気持ちいいです。今日はモーニングは何を見ていったかというと、まあ、日曜日だったのでどんなスポーツが好きですか、遅く起きた日曜日の朝はどんな過ごし方しますかと聞いてました。スポーツは何が多かったんだっけな、サッカー、野球、その他あんまり見ないという4択で、一番多かったのがあんまり見ないなんですけど、まあ見る方の方が圧倒的に数は多くて野球だったかな。
すごい多かったです。やっぱり野球はそれぞれねチームもたくさんありますし、前大阪に行った時は阪神ファンの方のなんだろう力強さというか、なんて言うんだろうな、チーム愛を感じましたね。なのでエリア制出るかなと思ったんですけど、まあそれは人それぞれということでした。あとは遅く起きた朝、私が気になった過ごし方はゆっくり起きて1時間かけてフレンチトーストを作るっていうリポートです。美味しいでしょうね。ただ明日からはまた月曜日なので、パッパと起きてパパッとご飯食べて1週間頑張りましょう。だんだん眩しくなってきました。すごいね。すごいですね、日差しが。頭も暑いです。皆さんもまだまだこれからあの梅雨が去ったらね、もっと暑い時期やってくると思うので、日差し紫外線気をつけてください。では今日もモーニングありがとうございました。おやすみなさい。皆さんこんばんは。サライブサンシャイン担当しました藤岡あかねです。ありがとうございました。今日は全国的に日差しが届いていましたね。それに日曜日ということもあって、お出かけされたという方も多かったんじゃないでしょうか。サンシャイン中も空ボタンで聞いていきました。いつお出かけされますかというところですが、昼からお出かけされる方が多かったですね。はい、朝はスライブでゆっくりこう準備してから昼から出かけるということですね。うん、今日天気良かったですし、どこ行ってもきっと楽しめたと思います。私まだ今12時過ぎなんですが、うん、私は今日は予定はないので自転車で、ちょっと時間をかけてお家に帰りたいと思います。いい天気ですからね、早く帰るのはもったいないので、いろいろ寄り道をしたいと思っています。まったり休日を過ごします。はい、皆さんも今日は楽しめたと思いますが、ただ明日週明け以降は天気がちょっとすっきりしない日が続きそうですので、本当に届く日差しがある日は有効に活用していきたいですね。洗濯物もこまめにこう片付けるようにしてください。それでは今日もサンシャインありがとうございました。良い夜をお過ごしください。おやすみなさい。こんばんは、サライブコーヒータイム。今日も堀井雅也が担当しました。ありがとうございました。今週末は土曜日日曜日と連続でコーヒータイムだったんですけれども、皆さんと天気が穏やかだった分、今日も楽しく過ごしていきました。お出かけ特集ということで、お出かけリポートもたくさん紹介できましたし、あとソラキャンでライブのリポートの上に何を言ってるのかと皆さんに書いていただきました。写真は千葉県の銚子の方のライブなんだそうなんですけれども、いろいろ皆さん何があったかな、眠い、足が痛い、どこかに行きたいとかいろいろありましたが、最近ソラキャンみんなクオリティが高いですね。びっくりしてしまいました。あとはリポートできたレッグエクステンションハイテンションレッグエクステンションフレクションフレクションっていう道具があったので、いやちょっとお高いと思うんですけど、しかも私の部屋ちっちゃいので結構幅取っちゃいそうな気もするんですけれども、いや体力作りに1台購入したいなと思います。ちょっと帰ってググってみたいと思います。いやでも買っても使わないパターンかもしれないので、やっぱり自分でウォーキングとかする方がいいんですかね。そんな感じで今日は楽しいコーヒータイムでした。そして月曜日がもうまた来るということで、あっという間に1週間がスタートします。今週は関東とか東海も梅雨入りするかもしれませんね。いや梅雨入り間近ですけれども、この梅雨も楽しんでいきましょう。では素敵な夜をお過ごしください。おやすみなさい。
こんばんは。スライブアフタヌーンの番組振り返りでございます。今日はですね、どうだったんだろうか、まあ、天気がね、比較的よくいいところが多かったということで、お出かけのリポートなんかも来ましたが、ただそのボタンで気分聞いたらまあまあっていう人が多かったですね、なんででしょう。まあなんか仕事だったからまあまあとかっていう方もいらっしゃいましたけどね、ということでですね、今日はもうその今日のアフタヌーンはですね、ほとんどあの350万っていうキーワードに集約されてるんですけど、昨日この時間だと おととい土曜日になるんですかね、に、AKB の総選挙があって、でどうやらそれにその選挙をするのに、350万分 CD を買った人がいるらしいということでね、でその350万があったら何ができるんだっていう話をちょっとね、皆さんとしていろいろ意見いただきましたけども、ちなみに予報センターの永井さんは、海外旅行って言ってましたね、堀井さんも海外旅行って言ってましたね、いろいろね、350万の使い道はあると思いますけれどもね、まあ、そんな350万もしあったらみたいな妄想しながら今夜はお休みいただければいいんじゃないでしょうか。ということでスライブアフターのご参加ありがとうございました。おやすみなさい。こんばんは。6月7日日曜日のソライブサンセットをお送りしました。ありがとうございました。今日は日曜日ということで、皆さんからもお出かけ先からの空のリポートとか動画もね、たくさんいただいていたので、どんどんご紹介していきました。やっぱりこの時期はアジサイ見に出かける方も結構いらっしゃいましたね。あとはあの公園とかそういうなんたらガーデンみたいなところにお出かけしたりとかして、あの綺麗なアジサイを捉えてくれる方もすごく多くて、インターバル中もリポートを紹介したので、すごく今日は景色を楽しめました。そして夕日というところで行きますと、今日はだんだん雲が広がってきたところが多かったですね。東北は快晴の空が続いてましたけど、東日本西日本結構雲が増えて、薄雲と夕日のあの動画っていうのもね、たくさんいただいてましたね。タイムラプスとかですごく雲の動きが今日もよく見えたので、すごく見ていても面白い空がたくさんありました。皆さん送っていただいてありがとうございます。月曜日明日からスタートしますけど、ちょっとねどんよりした空が続いてしまうところが多くなりそうなので、今日のサンセットでもそんな曇り空の日の分まで夕日を楽しんでいただけていたら嬉しいなと思います。はい、ということでちょっとね、今日永井さんもお話ししてたんですけど、今後の梅雨入りの時期もちょっと気になってきますし、永井さんはなんかレインブーツを買わずにレイン用じゃないブーツを履いてるらしいので皆さんも早めにですね、梅雨見解をチェックして、レインブーツとか傘とかお気に入りのものを見つけて楽しく梅雨を乗り切っていただきたいなと思います。では皆さん、今日もご参加ありがとうございました。また1週間頑張っていきましょう。それではおやすみなさい。こんばんは。6月7日日曜日のストライブムーンの振り返りです。今日も3時間ありがとうございました。 BS YouTube 空窓アプリからご覧の皆さん、こんばんは。そして日曜日ということはニコ生をご覧の皆さんもこんばんは。私この振り返りのところでみんながなんてコメントを書くかをすごいチェックしてるんですけれども、先週は私の振り返り途中に切れましたね、ニコ生が。まだ話してるところでアイリンバイバイみたいなコメントが来てパスって切れましたけれども、今日はちゃんと最後まで入ってるといいな。もう私で最後なんで、この後もういないんで、ここもうちょっと頑張っていただければなっていうふうに思います。押すんだろうな、でも今日も村田さんないと押すんだろうな。入りますように。今日のソライブムーンの振り返りは、まあ、やっぱり今日の見どころとしては、今日も予報センターの永井さんと、あとディレクター立石さんの戦い、
途中までは結構いい調子で息も合っていたんですけれども、まあ、途中ちょっとまた永井さんが荒ぶるっていうのがまた今日もあって、なかなかやっぱり難しいですね、うん、この予報フィードバックのコーナーで画面を切り替える、解説をしている永井さんに合わせてこううまく画面をちょうどいいタイミングで切り替えるっていうのが、その今2階のスタジオのこのディレクターさんのお仕事なんですけど、そこがなんかどうもなかなかうまくいかず、もう永井さんが女王様みたいな感じになる、お出しなさいみたいな、なんか女王様みたいなところありましたね。もう永井さんが今日も元気いっぱいでとっても楽しかったです。なんかティーンがすごいなんかキレキレでしたからね、永井さんね、すごいお茶目で大好きなんですけれども、そんな永井さんにですね、今日ガチ天解説していただきました。日替わりコーナーはお天気のクイズガチ天だったんですけれども、今日はねすごいなんかチャットがなんかこう終わった時に、それを見て楽しいねとか、なんかお天気って面白いねっていうコメントがたくさん届いていたので、あのモザイクかけ忘れみたいなところとかはね、そういうとこあったんですけど、ちょっとツッコミどころはちょこちょこあったんですけれども、まあ、問題としては皆さん空を楽しんでいくための問題、思いっきり今日もいろいろ考えて楽しむことができたんじゃないかなと思います。ちょっと難しい問題ではあったんですけれども、まあ、でもこれからの空読みに活かせる、こう空を見た時にもっともっとお天気がこう面白く感じるような、そんなクイズになっていますので、まあ、今日見逃してしまった方いないと思いますけれども、今日それでも見逃してしまった、寝てた、帰ってこれなかったという方はですね、 YouTube でまたアップされますので、そのアップされた動画をぜひご覧いただきたいと思います。ニコ生からご覧の皆さんも見てなかったなんて言わないですよね。ぜひ YouTube のアーカイブをご覧ください。ではここまで、3時間ソライブムーンの振り返りをお届けしていきました。私は明日お休みで、あさって火曜日のソライブナイトです。今日は27歳最後のソライブムーン担当でしたが、次お会いするときに私はもう28歳です。恐ろしい。でも心はずっと17歳くらいでいきたいと思いますので、これからもよろしくお願いします。これからも引き続きキャピキャピしたいと思います。それではまた来週。何それ。
こんばんは。6月8日月曜日、ウェザーロイドタイプ A 愛理です。今日の天気を見ていきましょう。それでは今日の全国の天気です。